申し訳ありません。このような場に呼ばれましても正直何を言ったらいいものやら。いえ、もちろん光栄には思っています。光栄すぎて身に余ると言いますか、むしろ恐れ多いと言いますか。私は他の方々と比べ物にならないほど卑小ですから、やはり分をわきまえるべきでしょう。代わりに敬愛する我が主のことを話させていただきます。その名は諸行、偉大なる七代目の信者にして非常に勤勉ではありませんね。しとやかとも程遠く、快活というよりはわがままで、食い意地が張っていらっしゃる上に寝起きも悪くて片付けが苦手で、面倒くさがりなのに好奇心は旺盛ないたずら好きという、それはもう本当に困ったお方ですから、いつも私が大変な目に。って、すみません、今のなしです。主は、そうです、お風呂が大好きな方でした。とにかくそんな感じで誰よりも熱くまっすぐなお心をお持ちですから、どうか皆様主をよろしくお願いいたします。